さ、ISO のさ文言は全部変えたって、誰が当たってもそれを言えるようにしとけって言われたの、もうさ怖いよね。私はその時アメカレに行った五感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 言わなきゃいけないとかさ、びっくりするよね。 ISO20 なんとかとかさ、いろんな企画あるじゃん。ISO なんとかは なんとかっていう第一条なんとかとか言うの、なんかよくわかんないけどさ。いや、そういうね、質問は俺はされてないよ。例えば、その余った紙、裏紙をどうしてますかとかいう質問。そうだよね、確かに。何て言うのかな、なんかさ、社のさ、これからがさ、自分に関わる。そうそう、本当そうだよね。お前のせいで ISO 取れなかったんだから、そういうことじゃん。聞いたんで、あれどうだったの覚えてる私。まだプロパーはいいね、外注とかも、それ結構プロ、お客さんの ISO 詰めもっときついわ。賢い人間は逃げるよね。いやいや、でもそんなことで誰もいなくなっちゃうよ。プロパーに。
こうやってたらまあ。
もみんなすごい結構な量買うね。なんかごちゃごちゃしてたからさ、私と喋ってる間にお姉さんがそれでマグロを渡すしてきたんだよ。でそのマグロをあと店のとこに置いたのね。それ私のマグロだと思ってで後ろからお客さん来て、うん、この人トロ私のタコレみたいなトロ。さっき言ったよ。見た？うん、だ言った時だもん。あ、お客さんの確保してるから大丈夫。後ろの人が取れない取りたそうなのに。ガードしちゃう。どう思っただろうおじさん。いや取らないよ。マグロいらなかったね。いやガードが終わったら取った。あ、そう。そうだよ。だから。欲しかった。でもだから私。Thank you.
はい、そうです、はい、そこに登山道もうちょっと行くとあるんで、脇とかに車止める場所あるんで、その辺に止めて登ってもらう形だと思います。